退位なのか上位なのか、今回の皇位継承をめぐって政府が退位と表現している理由が国会で議題となりました。私は国民の皆さんにとっても上位の方が分かりやすいんじゃないかと思っているんです。今回の皇位の継承は天皇陛下がその意思により皇位を譲るというものではなく、この特例法の直接の効果として行われるものであることを踏まえ、政府として上位ではなく退位という用語が適切であると。天皇陛下は外国の賓客との面会の際など公の場でたびたび上位という表現を使われています。ただ天皇陛下が自らの意思で位を譲ると受け取られれば、天皇の政治的な発言を禁じる憲法に抵触する恐れがあるため、政府は退位という表現を用いることにしています。